ここが大結晶の洞窟か。この歴史を感じさせるカビの匂い、まさにお宝の香りだぜ。あら、何かしら石が。はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。ドラクエモンスターズ3なんか出てきた大洞窟で、あ、このゴーレムが復活したのか。あれ、いっぱいいる。やっべ、逃げるぞ。あ、このゴーレムが復活したわけじゃねえんだ。もともと動いてるゴーレムがいたってことか。とにかく急いで洞窟の奥へ逃げましょう。じゃあ奥にちょっと進んでいって、ま、モンスターどういうの出るか。あれ、なんかこれ真珠のスライムみたいなのが出てきた。パールスライム、かわいい、ツヤツヤだな。凍える吹雪、凍えるより火炎の方が良かったんじゃないか。あの闇の息と光の息、マジでね、マジックパワー消費が激しすぎてちょっと封印してある。今かまいたち、もうちょっとねマジックパワーが高くなってから連発しないと、本当に3戦4戦くらいでもうマジックパワーなくなるから。まあ、といってもレベルが上がればねマジックパワー回復するんで、まあ継戦能力はそこそこあるっちゃあるんだけど、レベルも上がりにくくなってくるからね。パールスライムいつか捕まえに行きたいな。あとはドラキーがいて、結構ダンジョンあるんだけど、あんまりね探索しないでも先進んじゃってるんだよね。宝箱回収するか。うん、星のイヤリング装備もあんましてないな。そういえばスライムナイト、あ、これ外れるのか、配合すると。じゃあ力の指輪つけて、なんとなく賢さ、ベビーマジシャンですけど、賢さ上がるとどうなんの。星のイヤリングって何、なんかいろいろ上がんな。素早さ上がるんだったら、あ、これドラゴンスライムにつけよう。よし、オッケー。最奥、あれ、ゴーレムが横たわっている。これが五次元の結晶。すんげえマジックオーラがピン。動き出した。結晶の番人、これはどうしようかな。ドラゴスライム、闇の息と光の息効くのか。これもうここで変えらんないよね。変えられる、その使う使わないみたいなの変えられん。息吸い込んだ方がいいか。じゃあ息吸い込もう。それでマジックパワー節約せよ。あとはオッケー。地響き、おっ、杖ってか、これで2回行動か。ちょっと弱点早めにつきたいな。もうアモールの水使っちゃおう。これ買えるんだよね普通に。あ、道具やって別に、そうか、選べんのか。ちょっと光からいこう、色的に。ほっ、くらえ、299。よし、ハートブレイク、大切断メラだが、こいつの火力がなさすぎる。でちょっとやっぱ息吸い込まないと本当にマジックパワーなくなるかんな。カブト割り、地響き、これ勝つ。バギー、かまいたち2回転。よし、
2回攻撃で、アモール使おう、ガンガン使ってこう、こういうのは。300だったけど、闇は対戦見れないよね、敵モンスター詳細って別にうちのモンスターのことだからね。これを、しかもアモールの水もさ、響きからすると331あんま変わんないけど、もうマジックパワー15だかんね。やっぱり息を吸い込むは正解だったな。これで名前が知れ渡るんだ。手に入れた。こんなちっちゃいんだ。じゃあちょっとルーラで帰る前にあのパールスライムが欲しいです。パールスライムスカウト、いくつまで行く？全然ダメだ。でもまあ30、しょうがない。ベビーパンサーいるな。ちょ、もう一回行こう。今だ。え、減ってる。成功した。なんかマジよし、まんまでな、ぷよぷよみてえだな。どっちかっていうとパールスライム何覚えてんだ。水の心、スキル、あー、ザバ、ザバラか。なるほどね。じゃあ5次元結晶お渡ししましょう。待ちたまれ。はい、時が来ればアグパッドで連絡するぞよ。そういえば博士にもらったトラベライトで行ける場所がまだあったよな。他のとこにも行ってみようぜ。ま、時間がかかるみたいなんで、じゃあ新しい場所へ行きますか。ルーラ、鋼鉄砦、なんか結構機械的なとこだな。特になんかこれといったイベントがない。あー、こいつか。仲間にしてない気がするけど、支配者先に倒さないといけないからな。メタッピー仲間にはしてないんだよね。だって支配者倒さないといくつなんだ。ダメだ、10%とか機嫌が悪くなってる。さらに、あ、そうそうそう、ベビーマジシャンね。ちょっとさすがにちょっと戦力として結構もう厳しいなっていうものがあるんで外しました。で、こいつはバギーマン覚えてるからマジックパワー低いけど、てかレベル1だからね、まだデザートランナー。あ、違った、控えに置いてたからレベル11か。で、あとね、ガメゴンとか作りました。なんかいろいろ下の人たち作って配合をやってきましたと。あれ、なんかいる。デビルアーマーとスライムナイトじゃん。スライムナイトいっぱいいるな。これボスじゃない？え、あ、もしかして強敵？強い系の敵？でかいし、ちょ、戦ってみよう。あ、そうだ、やっぱりデビルアーマー無理です、逃げよう。で、スライムナイトは普通に出るんだな、もう。なるほど。で、なんか監視塔行けって言われたんだよね。めっちゃ守られてんだけど。ま、一網打尽にするか。気づいてないとか。ザル警備だな。あれ、かまいたちって今どっちがやった？スピードランナーみたいなやつ持ってんのか、かまいたち。レベルアップしていく。では、あ、固く閉ざされている。マジか、こっからは入れないのか。どうする？横からどっか入れるところを探すか。横から入れたわ、大監視塔。さまよう鎧とかもうすでに出てきてるんだよね。欲しいけどな。ちょっとでもやっぱり
ヘルバトラー部隊を倒すのが最優先かな。登っていこう。最上階、ここにボスがいるっぽい。え、イエティも一緒についてきてんだけど。侵入者か。デビルオーマーは普通にいるじゃねえかよ。落ち着く。これピサロナイトじゃん。我が名はパーシバル。この命、我が王のために。パーシバル。で、とりあえずやることは結局一緒で、息吸い込んで、あとよろしく。14、空裂弾。え、全体攻撃多いな。こいつ悪魔なのかな。100いってんな。で、買ったんだよね、アモールの水2つ。これで1500円だからな。で、ドラゴンスライムどうしよう。光、まずは光かな。いけ264。まあまあまあ、これだの、ちょっと見えないんだけど、誰がいくつ食らったか。どうする、まだいけんな。ちょっとスライムナイトが微妙だから、ここは跳躍槽で回復しておこう。で、息吸い込んで、あとは任せる。これを。スエスエ。15。マヒャドギリ痛いです。やばい、これはやばい。悪魔切り2回来ると強い、マジで。さあ、ただここはもうちょっとアモールの水使っちゃおう。で、闇の息効くか。まあやるだけやってみる。417、強い、マジで。これもうほぼみんなレベルアップ。あ、チョコゴーレムが上がってない。スキルポイント、スキルポイントも多分だいぶあるんだな。スライムナイトとかも騎士道極められるし。でもな、どうしようかな。レッドソードも結構いいんだよな。灼熱山多分全体だからね。結局悩ましいっていう。ドラゴスライムもブレスマスターで灼熱あと10か。でも灼熱にするとさ、マジックパワー絶対足んなくなるよね。今でさえ足んないのに。デザートランナー、グリーンソード、空裂弾、あれさっき使ってたやつ、俺も使いたい。空裂弾ちょっと足んない。あともう一回スキルくればいけるか。ホイミスライムとかいっぱいあんだ。120、ザオリクまでいけるね。まあいいや。この私が不覚を取るとは。よし、知れ渡った。てかデビルアーマー欲しい。そなたに我が王ヘルバトラー様を倒して欲しいのだ。鉄鋼砦の魔界の中級エリアでまた会おう。帰るか。じゃあ村に来てくれって言ってたからね。なんかくれっかな。あとでさまよう鎧も回収しに来ないとな。欲しい普通に。ランクが上がってくれば他のモンスターと組み合わせた時もまた新しいね、ランクの高いモンスターが作れるから。今のもう G 級クラスをちょっと引き上げたいんだよね。どこにいるんだこいつか。もうみんな一緒だからわからん。え、こいつじゃなくね。感謝するぞ。あ、幸せの種4個やった。お主の住む村へ行く。本当にありがとう。あれ、そういやピサロの手先とかってどうしたんだ。全然どこ行ったかわかんねえんだけど。
でこいつね、お見合いできるんだけどね、アイアンタートルを差し出せって言ってきてんだけど、アイアンタートルも合成しちゃったんだよな。だからちょっと一回待とう。ちょっと代官しておいて、ルーラさまよう鎧ゲットしてきます。よし、さまよう鎧スカウト完了。何塗ってんだ。アンチブレス、闇ガード、ガード系か。まあ鎧だからね。さまよう鎧からメタルハンターが作れる、ギズモで作れるんだよね。ちなみにチョコゴーレムでも作れるけど、まあだったらギズモでよくないっていう。スキルポイント考えるとチョコゴーレムの方が多いけど、まあこっちでいいでしょ、育てていけば問題はない。剣術、あと何かいる。ダンサーメタルハンターでもダンサーありだよね。剣の舞が欲しいけど100か。剣の舞だけだからね。アンチブレスちょっとやっとくか。でダンサーだな。 OK、さまよう鎧手に入れてよかったな。メタルハンターで、そこからあとさらにちょっと一回預かり所に送って、そろそろスライムナイトとかそこら辺も変えていきたいっちゃいきたいんだよな。なんかこいつだっていうのがあればいいんだけど、なんか特にない。特殊配合もないしな。あれこれなんかでかくね、モリモリスライム。攻撃力、守備力が高いな。どうなんだろうな。ちょっとチョコゴーレム、チョコゴーレムってでもなんかで絶対なんだこれ、チョコホイップになる。なんかでゴーレムに絶対できるよね、ミステリードールとか。ソードドラゴンだ。一角竜とはまた違うな。ブルーソード、結構 F クラスがね増えてきたからね。おガーゴイルがいる。あ、ガーゴイルじゃねえ、まずはホークマンか。ホークマンになってからガーゴイルか多分。あれこれは地獄の門番じゃん。全然違う、そんなの出てくるわけないよな、こんなところで。でです、でも絶対地獄の門番になるよね、いつか。レベル21、高っ。ホイミスライムとかやっぱなんかもう変えちゃいたいっちゃ変えたいちゃい変えたいんだけど、あーモリモリスライムとか、あエンゼルスライムか。デザートランナー18レベル、いいや、ちょっとこいつせっかく作ったけど、イルカ提灯、エンゼルスライムにしよう。キューピッドって何、シャイニングボーガンな、ベギラマンじゃん。でヒットポイント回復、あとはサポーター回復役ようやく作ったな。そしてベギラマという攻撃もできるし、でエンゼルスライム、グレムリンも G か。こいつもなんとかなんないかな。あ F になるな。ホークマンか。マッシュスライムも G なんだよな。てか F と組み合わせないと多分上がらないんだよね、ベビーザダン。と押しようかな。ジャングラーか、ジャングラーにするか。もうどんどん組み合わせて、こうウォーリアー、ヌスットっている？獣道、ヒットボイトアップ、ここら辺でいいや。ジャングラーとスライムファングじゃないんだねっていう感じなんだけど。あとびっくりサタン作って、
闇縛り作って、こんなもんでいいでしょう。ちょっとね、エントールの通常闘技場を全然やってないんで、ちょっと進めてみますか。で、スキル割り振りで、ここはもうドラゴスライムのブレスを、1足んなくね灼熱覚えても灼熱で一気に行こうかなって思ったけど、サンドブレスってどうなんだろうな。一応サンドブレスは覚えられるけど、属性が違うだけなような気がするんだよね。まあ、土属性っていう。だったら、ここら辺駆使していけばいけそうだな。挑戦する？では、E クラス。まあ、サクッといっちゃいましょう。頑張って。楽勝だったな。で、ここは商品もらえるんだよね。スキルの種、あ、スキルの種あれば灼熱とかいけんじゃん。あなたの才能に惚れてるの。これからも才能に惚れてるの、うん、俺に惚れろ。じゃあスキルをまずいいよね、159まで振っちゃって、そこから道具で、種ってどれだ？オールで見てみるか。スキルの種。あれ、なんか、いつの間にか、あれ、4つくれたのかな？まあいいや。エンゼルスライムじゃねえ、危ねえ。ドラゴスライムちゃん。で、3ポイント上がって、で、ちょっと1だけ振る。で、これで灼熱。で、多分 AI 特技の、光と、闇がちょっとバツになっちゃってたから、灼熱20までにしよう。これでいく。挑戦する？さあ次は D クラス。500円か。まあいいでしょう。行くわよ。灼熱強史上最速。そりゃ史上最速でしょ、灼熱でいけんだから。ただベギラマとかが思ったより弱いんだよな。灼熱だよりだから。元気玉、うん、全然使ってないわ元気玉。でもメタル系が出ないと元気玉ちょっともったいないよね。経験値 1.5 倍とかだった気がする。どこだ元気玉。バトル10回、経験値ゴールド 1.5 倍、重ね掛けはできませんと。でも C はきつそうなんだよな。一応やってみるか。1000円 か灼熱とか3人くらい使えれば多分いけるんだけど、他の3メンバーがちょっとスキルが微妙だからね。行くわよ。ベギラゴンになってくれればまた違うんだろうけど、ちょっとベギラマが弱い思ってるより。うん、それなりに強そうだけど、どうだろう。やっぱ向こうのが早いな。60向かうのかよ、やばい。3発飛行作業。灼熱ってか、メタルハンターって微妙に防御力弱い、もしかして。ベギラマこれが30前後だからな。通気の前もね弱い。単品が弱いんだよな多分。めっちゃ反撃食らってるし。で灼熱をだから2回入れば全然大丈夫。ハッスルダンス使ってきた。何、あれ、ハッスルダンスって自分回復しないの？ハートブレイクゼロ。一応多分灼熱3回打てるからね。痛い。メタルハンターがやる稲妻ダンス。
1。メタルハンターが1だ。それでは続いて第2試合、ここが突破できるかどうかだな。ちょっと C クラスはきつそう。ダンビラムーチョがいる。え、ソルジャーブル、あ、ソルジャーブル、アラクレチャッピー、なんかすげえいっぱいモンスターいるな、種類が。いやー、80食らうんじゃん。ぐっ、つえ、やばい、メタル落ちた。メタルハンターが落ちた。だがこいつが生きてれば、あっ、ダメだ、効かねえ。耐性強い、ザオラル唱えた。生き返らない。デフォイミありがたい。これ灼熱3発くらい必要か。バイオシン、やばい、これはマジでやばい。皆殺し、ゴー、会心の一撃。サンドブレス、サンドブレスの方が効く。25、お、行動できる。もう一回サンドブレス打ってくれれば。痛い、109。スクルト、いや、ブレスには関係ないからね。うまく残ったな。あと2人も21ってことは何使える。やばい、115、カブト割り110。あ、死んだ。 C が無理か。なるほど、他3人だな。なんかノラアイアンタートルがいたから、ちょっととっ捕まえてお見合いしてみましょう。ウィングスネークと、あー、何、ガメゴンになるの。じゃあ別にって感じだな。うちもガメゴンいるからな。なんか作ったことないやつを普通に作りますか。ダッシュランてか G ランクのやつを F にしたいな。G ランクのやつっているか。ビッグハットか、電電流とか、キャットフライとかできるな。あとはシーホースは F か、お化けキノコ G か、スカルライダー、ウィングスネーク、ここら辺も G だな。かまいたちは F、 テールイーター、ペンギンになる。なるほど、じゃあ適当にスカルライダーにしとこう。お化けキノコ、ブルーソード、攻撃力アップ、独自盾って何。いや微妙だな。弱体化ガード、普通にガードを持ってるだけか。悪臭、ま、Gガードでいいや。お見合い、お見合いめちゃくちゃ今のところ強いっていうのがなかなかいないからな。で、一応スカルライダーができましたと。よろしくな。ちょっとね、キラーマシンを作りたくて、まず素材としては、まあ、メタルハンターは使うでしょ。で、あと狩猟の騎士2体を組み合わせて骸骨剣士にして、その骸骨剣士をメタルハンターと組み合わせる。で、その狩猟の騎士を作り出すために骸骨とさまよう鎧で狩猟の騎士ができます。骸骨、さまよう鎧で狩猟の騎士、こいつをもう一体作り出して狩猟の騎士、狩猟の騎士で組み合わせると、まあ骸骨は楽勝。共に行くぞ。よし、さまよう鎧、よし、これでもう一体狩猟の騎士で、こいつをレベル上げて狩猟の騎士、狩猟の騎士で組み合わせます。で、狩猟の騎士、狩猟の騎士で骸骨剣士、ランクは D か。普通に骸骨剣士使いたいんだけど。スレイヤー、あとは騎士道と、どうしようかな、まあ、守備アプリか。これでいきましょう。狩猟の騎士、
資料の騎士、骸骨剣士、まあ12でいいでしょう。さあそしてメタルハンターと骸骨剣士、これでキラーマシーン、キラーマシーンでももうランク D だからね。そういう時代が来てしまったのか。もうねキラーマシーンって言ったらうおめっちゃいいじゃんって最初の方思ってたけど、もはやランク D だからな。で引き継ぐのは、あギガブレイクある150、剣闘士、えどうしよっか、ダンサーだって50まで上げてるからな、50ってか100まで上げたから50残るんだよね。剣の前はあって良さそうだけどな、まあ、ダンサー入れて、まあ、騎士道はいいかな。だったら剣術結構かぶりそうな気はするけど、あそうでもないか、まあ、いいや剣術で配合しよう。やったぜキラーマシーン。じゃあキラーマシーンも作ったところなんで新しいところへ行きましょう。最悪の魔球低層ってことは、これ初級みたいな感じかな。低層中層上層。あなたは一体。僕は看守さ、この監獄のね。監獄なんだここ。記憶は全部で3つ、その中にあなたの旅に必要な情報があるはずだ。上に登っていけばいい感じかな。モンスターはちょっとわからん、こいつ誰だ、コウモリ的なやつ。あ亡霊剣士がいると言っても灼熱で多分逃げるっしょ、強っでキラーマシーンはレベル8までか、スキルポイント27、ちょっと割り振りしよう。122あるね。これもギガーブレイク先に覚えさせよう。攻撃力16と36がある、攻撃力ガンガン上げていこう。ギガブレイク、ブレイクって全体1体、あ全体だ。使う仲間モンスターのレベルが高いほどダメージが上がるか。なるほど。剣術はまあまあまあって感じだな。とりあえずあるだけ。剣闘士いっちゃおう。全部一気にいく。目標ギガブレイク。番犬の奥の檻を見てください。罪を犯した怪物の記憶だっけ？あの檻に入ってるやつがそれっぽいな。来ますよ、二人とも気をつけて。まあ、とりあえず番犬が3匹いるみたいなんで、それを倒しましょうと。暴れこまいのか。まあ普通に灼熱打って息吸っとく。次ちょっと刃砕き、いやキラマシン強いわ。ちょっと命令しよう。ドラゴンスライムはあれどこだ、息を吸う、これ、あとはよろしく。ビギルムだなマジでな、微妙すぎる。マジンギリなんでサミダリギリなんて使うの、弱い600か、微妙すぎる。これでどうやら封印が解けたらしいって。おお！新世界の王たちよ、目覚めの時です。世界に進化をもたらしましょう。
よもやあのような野心を持つ者が天空の民の中から現れるとは。あやつめが盗んだのは天地創造の秘術の一部。このままでは世界を脅かすことになる。すべての天空の民に伝えよ。彼女を探すのだ。あの力が使われる前に必ず。おいおい、天地創造とかなんとかとんでもねえ話だったな。早いとこ次の記憶の封印も解こうぜ。俺様の知的好奇心がうずくぜ。ちょっとグレードが上がってんな。さてと、お次はどん。サブナック、息ちょっともうマジックパワーがないから息吸い込んどこ。とりあえずブレスしか打てないかな。あ、40当たる。ベギラマ40当たってくれれば。あっち引きでちょっと封印しよう。いけ闇の息。437強い。800になってる。スキルどうだ、あといくつ。全然必要じゃねえかよ。起きなさい、私の可愛い子たち。今こそ世界を作り直す時です。慈悲なき猛派の火矢を放ちたまえ。創生された世界に明日などない。罪があるからこそ光もまた輝くのです。お母さん、どうぞ。お母さん。そう、苦しみなさい。このままでは全ての生命は死に絶え、世界は滅びを迎えるだろう。天空の民よ、行け。何としてもあの者を止めるのだ。この記憶の主とイシカという天空人が世界を滅亡に追い込んだということでしょうか。やれやれ。ですが、最後の番犬、次でラストだな。ちなみにもうマジックパーがないんだよな。で、ちょっと待ってね、さすがに魔人斬りはもう微妙すぎるから、なんかある？って言ってもなんかこれだっていうのがやっぱないんだな。そうすると剣の舞は欲しいな。一体用に剣の舞が欲しい。これ結構普通にガチンコバトルなんだ。寝てる。キラーマシンとか寝るんかい。しかも起きねえし、攻撃されて。
ぎ玉が効かない。魔人斬りダメだ、ギャンブラーすぎだろこいつ。魔人斬り大好きキラーマシーン。いや氷きつ、いや普通に攻撃してればいいよ。オッケー、総じて敵のヒットポイント低いよね、割とすぐ肩がつく。わずか数日で世界の半分を焼き尽くすとは。生まれてはならぬ災いの子らよ、地の底で眠るがいい。その身とその心切り離し封印しよう。大罪人イシカは二度と目覚めることのない古代エルフの異界へと閉じ込めた。だが災いの子らが再び目覚めた時、母である彼女のもとへ向かうだろう。二度と同じ惨劇を起こしてはならぬ。天空の書に書き記し、未来永劫に語り継ぐのだ。何なんだよこれ。これは一つ貸しにしておくよ。さよなら。僕たち。じゃあロザリーヒル帰りますか。ルーラ。ということで、そろそろなんだっけ、なんとかさんの研究が終わったところかな。アグルガの研究所、次回行くところから始めていきたいと思いますけれども、まだ連絡が来てないのか。まあいいや、とりあえず今回はここで終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録高評価していただければ幸いです。